いや、これ地味にちょっと、これ、死ぬかも。これ、ほんと地味に死ぬかも。いや、地味に死んだね。はい、どうも、雑談ゲーマーマリモです。今回はこちらのコース遊んでいきたいと思います。騙し実況者さんへの挑戦状、心が折れるほど難しい騙しコースということで、こちらのコースをゲーム内コメントでいただいたんで、今回はこちらを遊んでいきたいと思います。騙しコースをメイン実況してる人にぜひ遊んでほしいです。鬼畜すぎて心が折れるかもしれませんが、頑張ってください。応援してます。ということで、心折れないように頑張っていくぜ。では行きましょう。さあ、割と 3D スキンって俺苦手なんだけどな。頑張れっかな。おっと、なんかブンブン降ってきたよ。あ、これさ、なんか右って書いてあるけど、案外上だね。多分。あ。あー、もう。ちなみにこれ右行ったらどうなるの？これ右行ったらもうやられるだけ？それともまだ仕掛けある？あ、やられるだけだわ。あー、なるほどね。これで戻っていくとブンブンがいるから、あー、そもそも詰まるんかい。では、改めてこれを、ここら辺がジャンプしていきましょう。これで進んでって、ここ滑る。あー！どういうこと？いいね、ここ。初めて見たよ、これは。これは初めて見たよ。まあでも、こうやって投げちゃえばいいんだもんね。これ持ってく必要あるかな？さすがないよね。持ってく必要ないよね。というわけで、このまま行きましょう。これで行ってみて、あー、なんか嫌な予感するけどね。これバネがさ、ある的な感じだと思うから、ちょっとこういうギリギリでヒップすればいいんだと思うよ。おお、やっぱあるよね、バネ。これよく見たらバネあるよね、やっぱね。あー、危ねえ、危ねえ。というわけでこれで行きましょう。で、行った先どうなる？行った先ダッシュー！ダッシュー！あ、そう来る！あ、でも行けてるよな。これ、左のさ、ハテナにパワーアップアイテムとか入ってるとかじゃなければ行けるよ。どうだ、これ。行ける！いや、これ、これダメじゃね？これ絶対ダメージクレイナが右に行くが正しいルートなんじゃないの？ほらね。はい、ここで、こん中に多分あるんでしょ？なんか。え？嘘でしょ？なんもない？え、そんなことある？え、マジで？マジでないの？あ、マジでが、そうなん？あ、とりあえずこれでやっぱダメージ食らわない。そして入れてるってことは落ちる。なるほどね。それだけのことだったのね。なんで、これ上行けってなってるよね。ブロック1個持ってけば上行けんだけどさ。これ案外このブロックの中に扉とかあるんじゃないかな。で、これでとりあえず、掘ってと。あ、でもないや。なんもないか。んじゃあ、まあ、これを、どうしようか。これも、やっぱブロック持ってった方がいいかな。とりあえず、これで今回何も持たずに行ってみようか。何も持たずに、これで壁キックで行く。いや、絶対違うだろ。このままでいいでしょ、これ。ほらー。ほらー。よし、じゃあこれで行きましょう。これで行ってどうなる？そうそう、中間欲しいな。ヒップやったら、あ、そっち？いや、どっか絶対これね、埋まると思うんだよ。ってわけで、これこの辺でいいや。このまま上がって、これもさ、ぶっちゃけ戦わなくていいんじゃないかな。これ多分、叩くとね、どっかでね、絶対潰される気するんだよね。行きましょう。で、行った先は？いや、もうこれゴール？あっ！はい、じゃあここまで戻ってきて、多分ね、上にね、ルートあるんじゃないかなと思うんだよね。どっかにありそうだよね。あー、やっぱなんかドカーンで横に。はいはいはい、これね、ここに頭入るんだ。これドカン入った先は？上か右か。いや、なんか思いっきり矢印上になってんだよな。思いっきり上になってんだけど。じゃあ今回信じてみよう。上行ったら、いや、ワープか。絶対ダメなやつ。絶対これダメなやつ。はい、ほらね。ほらね。まずはこれを調整して。これを、まあ、急げ。いや、ダメか。よし、やっと一個いった。やっと一個降りまして、の、とりあえずこうやってちょこちょこさ、やったらさ、案外、調整しやすかったんだけど、いかないね。これを、この辺。オッケー。で、前に降りた。で、三つ目。いくつやんのよ、これ。そばに。調整、オッケー。いいね。前にさ、マンボウさんだっけな、誰かのコースでこの死に耐久やったよね。あー、死に耐久のゴールが見えてきました。いや、マンボウさんじゃないな。多分、誰だ？なんか、ショート動画かもしれないんだが。あの、別のスキンだけどさ。よし、降りれた。ラス1がなかなかいかない。いけた。オッケー。
ちょっと頑張ってみた。さあ戻ってきましたよってことで、これはまあ右だね。右行って、いやこれ地味にちょっと俺死ぬかも。これ本当地味に死ぬかも。いや地味に死んだね。いやそれはダメだわ。ギリギリっていうか無理やりな止め方すら今。でもこれで止まれるか。でこの先さ絶対またなんかあるよね。この先絶対なんかある。この辺で飛ぶ。違う。よし思いっきり飛ぶ。でここも飛ぶ。ここもここ違うね。ここだけ走り幅跳びで飛びすぎ。よしこれいい。よーしよしよしよし。で雲とさこのびっくりブロックなんだけど、びっくりはね多分違うと思うんだよねやっぱり。ので雲行きます。雲行ってこっち側行って扉か。えびっくり、びっくりありえるか。そしたらこれをこうやって飛んで、あでも右上あるね。あるのか。そしたらこれさ端っこでさやってみてさ、おぶねー。でこれでよくない。ちょっとよし、じゃあこの辺に隠しブロックあったね。オッケーオッケー。これをこういったらこっち行ける。あれ扉ある。あれこれ扉、いやでもこれ入れるってことはあそこから出てくる扉ではねえな。あの左上行った時のさ。であと下って書いてあるけどこれ下じゃないんじゃない。いやでもこんな分かりやすいところ正解するか。いや分かりやすいとこ行ってみるか。どうだこれ。はいダメでさ。はい、じゃあこれはこっちが行ってみましょう。この右行ったら、あーなるほど。これどうすればいい。これこう行ってギリでこうすればいい。オッケー行けてる。でなんか今上にあったよね。いや上にあったけどさ、さすがにね。いやどっちだこれ。いやでもこれ多分このちくわブロック落としたらあのパックンが伸びてくると思うんだよね。だからこっちじゃないと思う。これでいいんじゃない。あキノコある。えキノコある。ちょっと待って、俺これさ右上登ろうと思っただけなんだよ。で多分ここら辺隠しブロックあるんじゃないかなと思ってやったらキノコ出てきたよ。え、じゃあこれこっちでよくない。ダメージ食らって、でこれでこのままいけるよね。オッケー、これどうなる。あこれ正解っぽくね。いやあった、危ねえ。でこれはこれで、いやこれまず押しちゃいけないと思うし、上いけそうな気すんだけどな。ここもここもどうなんだろう。てか中間くれ。いやこれとりあえず右駆け抜けちゃおう。駆け抜けて、押してみる。おお、はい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 。あいいんじゃない、いいんじゃない。いや絶対ちげえ、こっちこっち絶対ちげえと思う。いやでもいいのか鍵。いやなんかなんか違ったような気するけど、どうでしょうね。行ってみましょう。多分初見殺しなんかあると思う。いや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 、マジかよ。よりの、うそー。それダメだって。ここはこんな感じでこんな感じでいくやつだね。おっ、オッケーじゃね。ここ壁キックして勢いつけ、いった、オッケー。ああ知ったって、 GG だけどさ、この土管の奥さ絶対さまだなんかあるんじゃないの。これ絶対 GG じゃないんじゃないの。本当にこれ GG？ いや、めちゃくちゃね、パーティーのあれはさ、出てるけどさ、クラッカーはさ、絶対違うんじゃないの。あ、と思ったけど、ゴール、いや、ゴールでもこれ絶対さ、下違うだろ。これ絶対違うだろ。だから、これはちょっと加速をつけた、あの、走り幅跳びいきます。オッケー。というわけで、無事ゴールでした。ということでね。はい、ゴールできました。ありがとうございました。はい、というわけで今回の動画はこれで以上となります。ということで、仕掛けね、めちゃくちゃ面白かったんだけど、ちょっとね、こっちとしてはね、あの、中間ポイントやっぱ置いてほしかったなっていうのはすごく感じましたね。どうしてもなんかバッテンがすげえ重なってるとこあって、で、3D スキンってやっぱりできること多いからね。なんかそこらで諦めてる人多いんじゃないかなって。もっとクリア者増えると思うし、なんかトロールコースってやっぱ理不尽っていう感じじゃなくて、ただただ初見殺しを楽しみながら進んでいくっていう感じのコースだと思ってるのでね。中間ポイントが一切ないとこで、しかも難しいの出しちゃったりするともったいないなっていうのをすごく感じるコースだったかなと。まあ、仕掛け自体が本当に面白かったんで、ぜひまた作ってほしいなと思うんですがっていうところでね。
今回の動画はこれで以上とさせていただきます。皆さんご視聴ありがとうございました。というわけで次回以降の動画でもまたお付き合いお願いします。ではでは、楽しいと感じていただけたら高評価、チャンネル登録もよろしくお願いいたします。それでは、お疲れ様でした。